おっ、亀太郎です。こんにちは、シャキです。2023年12月2日土曜日、亀さんたち冬眠に入ったので池の改造をすることにしました。おまけ映像、困ったフロリダベビーちゃん。無事に冬眠の体勢に入ったので良かったです。これで心置きなく池の改造ができます。それじゃあ